1万8000人の北海道森町、商店街の道路を歩行者に開放し、新鮮な海の幸、山の幸を驚きの価格で提供するイベント、ショッキング市に大勢の人が押し寄せました。安い、新鮮、ここでしか手に入らない、ということで見てください、すごい人だかりです。何やらいい匂いもしてきたので早速行ってみたいと思います。鍋の中には名物イカ飯がどっさり、柔らかいもち米がぎっしりと詰まったイカ飯は森町が発祥の地です。一ついただけますか。はい、いいですよ。わー、すごいですね。もう湯気が、見てください、この湯気の出たイカ飯、いただきます。店員と客の掛け合いで賑わう会場をさらに進んでいくと、これが前浜で漁師が手塩にかけて育てた噴火湾ホタテです。こちらからも美味しそうな匂いがしてきました。ちょっと見てみます。おはようございます。見てください、このホタテ。ホタテも安いよ。いただきます。暑いから、はい、いらっしゃいよ。噛むほど口の中で醤油とバターとホタテの甘みがすっごく広がって、ホタテが安いよ。この美味しさ、ショッキング。森町は海の幸だけではありません。地熱エネルギーを利用したビニールハウスでの野菜の栽培も盛んです。きゅうり1袋300円、トマト1袋500円、見てください、量もこんなに入ってこのお値段です。今お野菜高いですけど、はい、どうしてこんなに安いんですか。今日はやはりですね、地元の町民の方、あるいは近郊の方に、はい、農産物を PR する、あるいは還元という意味で今日は特別に提供しております。そうなんですね、はい、もう見るからにみずみずしい美味しそうな野菜なんですけども、はい、すごいいっぱい入ってますよね、はい、もう売り切れ寸前という感じですよ ね、 ね、本当はもっと、ね、品物が揃えればいいんですけども、今ちょっと天候が悪いのでやっぱり少ないですね。この量でこの安さ、はい、産地ならではのお値段ですよね、はいはい、そうです、この安さ、ショッキング。これはうちは、はい、美味しいです。うまい、うん、魚焼き肉で焼くだけでいいですね。美味しいよ。話を伺ってみたいと思います。今回のショッキング市、手応えはどうですか。バッチリですね。バッチリですか、はい、もう売り切れ続出で、もう嬉しい子さんでした。ほとんどもう表紙がなくなりました。そうですよね、もうがっちり今度はもうやりますから、はい、毎月第1日曜日朝8時から11時までイベントも含めてですね、素晴らしい催しにします。ありがとうございます、はい。食料自給率
276%。 旬の味覚と驚きの価格の商品が皆様をお待ちしています。